もご視聴いただきありがとうございます。今回はキャンピングカーは欲しいけど使いこなせるかどうか不安、購入しても忙しくてあまり乗らない気がする、そんな風に思ったことありませんか？そこでそんな方におすすめしたいのがレンタルキャンピングカーです。少し前まではキャンピングカーをレンタルする会社や店舗は非常に少なかったようです。また用意されている台数や車種も限られていたようですが、最近のキャンピングカーブームによってレンタル会社も大幅に増えているそうです。そこで今回の動画ではキャンピングカーをレンタルする時のメリットデメリットと、実際にレンタルする時の注意点についてご紹介したいと思います。まずキャンピングカーをレンタルするメリットを3つご紹介します。1つ目のメリット、それはとにかくコストが安く抑えられるということです。一般の乗用車も同じですが、使う頻度が低いなら借りた方がコストは安く済みます。購入すると安くても数百万円はかかるので、レンタルの方がはるかに安くキャンピングカーを利用することができますし、後々のメンテナンスを含め維持費も必要ありません。実際にネット上でいくつかのレンタル料金を見ていきましょう。レンタルするのは我が家と同じタイプであるライトキャブコンを前提にして3社見ていきます。まず1社目の大阪のとある会社は、1日あたりだと平日19,800円、休日が25,300円、繁忙期平日休日料金のプラス7,700円。続いて2社目の福岡のとある会社は、同じく平日が19,800円、休日は25,300円、繁忙期平日休日料金のプラス7,700円。最後はキャンピングカーの聖地である北海道のとある会社で、1日あたりが平日17,600円、休日は22,000円、繁忙期が平日休日料金のプラス9,900円。以上が相場感のようです。次に2つ目のメリット、それは購入前にいろいろな種類のキャンピングカーに乗れるということです。キャンピングカーのレンタルが広まったことで扱われる車種も増えているようです。現在では国産の軽キャンパーからアメリカ製の大型車までいろいろな種類のレンタルがあるようです。気になるタイプを使い比べてみたり、自分にとって必要な装備の見極め、便利なレイアウトを探る絶好のチャンスと言えますね。ここでもネット上でどのようなタイプのキャンピングカーがあるのか見ていきましょう。定番のキャブコンからバンコン、それにバスコンや輸入車まで、いろいろなタイプがあり楽しそうですね。ぜひ気に入ったタイプのキャンピングカーを利用してみてはいかがでしょうか。メリット3つ目はメンテナンスが不要ということです。キャンピングカーを購入すればメンテナンスが必ず必要となります。ですがレンタカーならそのまま返すだけで済みますので、車の整備はもちろん洗車等の手間も不要となります。所有していれば車両メンテナンスだけでなく居住部分のメンテナンスもしなければなりませんが、それらが全て不要と考えるとかなりお手軽と言えますね。続いてはデメリットについてです。デメリットについても3つ紹介します。1つ目はレンタルできる車両数が少ないということです。年々レンタルできる店舗は増えていますが、普通車のレンタルに比べればキャンピングカーのレンタルはまだまだ店舗数も台数も少ないです。連休などハイシーズンは予約が集中がちですから、相当早くから計画して予約しておく必要があるようです。またホテルや旅行代金同様、
繁忙期は料金も非常に高くなり、店舗によっては2倍近くの料金になるところもあるようです。デメリット2つ目は、利用できる店舗が近くにないということです。普通車のレンタカーなら、今ではカーシェア等を含めるとあちらこちらにあると思います。しかし、キャンピングカーをレンタルできる店舗は増加してきているとはいえ、自宅から近いところにある人は限定的だと思います。借りることができる店舗まで出かけて荷物を積み込み、そこから出発するのか、それとも一度自宅まで持ち帰って改めて自宅から出発するのかなど、自宅、借りる場所、目的地の関係をよく考えて計画しなければならないのは非常に面倒ですね。デメリットの3つ目は、ペット同伴は店舗によって条件があるということです。ペットと一緒に旅がしたくてキャンピングカーを購入する方は非常に多いようです。そこで、ペットを連れて旅行するとどんな感じになるのか、ペットの反応を確かめるためにもレンタルでお試ししたいという方も多いでしょう。ですが、レンタルのキャンピングカーの場合、ペット同伴には制約がある場合がほとんどのようですので、注意が必要です。店舗や車種によってペットが NG だったり、ペット同伴の場合は追加料金が発生するケースもありますので、事前に確認する方がいいですね。ここまでキャンピングカーをレンタルするメリット、デメリットについてお話ししてきましたが、多くの方がレンタルする理由、それは一度憧れのキャンピングカーに乗ってみたいというのが一番ではないでしょうか。乗用車と違って使ってみないと良し悪しがわからないというのがキャンピングカーですので、購入する前にいろいろなタイプを借りてみて、自分たちのスタイルに合うものを見つけるのがおすすめです。また、仕事が忙しくて購入しても頻繁に使わない、だからレンタルで十分という方も多いと思います。たまにしか使わないものに大きな投資をするのをためらうのもよくわかります。しかし、私たちの経験からすると、忙しい人ほど手元に置いていつでも出かけられるようにしておく方が、結果的に出かける回数が増える気がします。次に、レンタルキャンピングカーの注意点について3つご紹介します。注意点1つ目は、事前の説明は十分に理解することです。店舗側から車両を借りるとき、装備類の説明を受けることになると思います。その際はじっくり説明を聞き、理解することが非常に重要です。キャンピングカーはベッド展開の方法や電気周りの取り扱いが非常にややこしいです。旅先に出る前に説明を聞いても分かりにくいなと思った箇所は、遠慮せずに確認した方がいいと思います。注意点2つ目は、安全運転です。ほとんどの車両が普通免許で運転できますが、一般の乗用車と同じ感覚で運転できるわけではありません。キャブコンなどは重心が高く、横風の影響も受けやすいです。特に高速道路などで大型トラックが隣を横切るときは、最初は押し出されるような感覚になり、追い抜かれた後はトラックに吸い込まれるようになります。我が家も慣れるまでは少し怖かった記憶があります。また乗用車よりも重さがかなりあるので、車が停止するまでの距離が長いですし、カーブやブレーキの感覚をつかめるまでは絶対に無理をしないことをお勧めします。スピードはもともと出にくいですが、控えめにした方がいいですね。注意点3つ目は、旅の計画は十分な時間配分をです。キャンピングカーは普通車に比べてスピードが出ないので、旅の計画には十分な時間配分を行った方がいいと思います。
実際に私たちも旅の前にナビタイムなどで目的地までの走行距離や走行時間を確認して計画を立てますが、普通車の約 1.2 倍は時間がかかる想定で計画を立てています。最後になりますが、数年前に比べキャンピングカーは簡単にレンタルできるようになりました。楽しい旅を計画している方や購入を検討されている方は、レンタルを上手に利用してキャンピングカーのある旅行や生活をぜひ体験してほしいと思います。きっと素敵な経験になると思います。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。